スマラ川、スペインバスク州ギプスコア県のムニシピオである。公式名はバスク語のズマリガ。スマラ川、幅3キロメートルほどしかないアルトウロラ谷に寄り添うように形成された町である。西にはウロラ川が流れている。そして川向こうにはイリモ山が見える。地名はバスク語でニレのある土地を意味する。ズマールがニレ、設備時のマイナス AGA が場所。 または土地を意味している。スマラガについての最古の記録は1366年、地にまみれた第一次カスティーリャ継承戦争で、ペドロ一世から王位を散脱したエンリケ二世が、ラスカの領主であるスマラガの修道院に寄進を行った際である。最初の定住地としてのスマラガは、サンタマリアでスマラガ教区教会周辺から成長し始めた。1526年に、 初めて自治体条例が出された。1864年には延伸工事を行っていた、レンフェの北部鉄道路線がスマラガに到達し、この年の8月20日にスマラガ駅が開業した。また、1926年には、スマヤとスマラガをウロラ川に沿うようなルートで結ぶウロラ鉄道が通じたものの、これは1986年に廃線になったため、現在は、 レンフェの路線のみが残っている。長い間、農業と畜産を中心としてきた。19世紀に鉄道路線が開通してからは、重要な工業やサービス業が導入された。1885年、フストアルティスによってラタンの枝網細工工場ができた。彼は次々とバスケットの工場を作った。スペイン内戦以後工業が優勢となり、新たに設置された。 製鉄工業のエステバン・オルベゴソ工場は1950年代には小さなスマラガの人口の大半が勤めるようになった。現在、スマラガ最大の工場はアルセロールミッタルスマラガである。ありがとうございます。